どうも、福来俊介です。ちょっと2日目の夜、本来はふにゃかさ生配信で、いつも深夜1時頃に終わる予定だったんですけれども、ちょうどですね、聞きに来ていただいたミートボール岡部さんという、今日ですか、29日一緒になるですね、芸人さんが今、バーを、この時間帯で働いてるというので、ちょっと遊びに来てよと言われたので、今からですね、10分かけてバーグリンゴさんにお邪魔したいと思います。それではどうぞ。3日目、4月29日朝8時19分でございます。昨日はですね、ミートボール岡部さんの、バーでちょっとですね、軽くいろいろとおしゃべりをさせていただいて、その間寝て、ちょっと、頭がね、ちょっとガンガンするので、目覚めにいっぱい風呂浴びて、ちょっとね、それから、チェックアウトした後に、いろいろと、いろんな美味しいものを食べれたらなというふうに思っております。で、17時に会場入りなので、その17時には間に合わせようかなと思いますので、よろしくお願いします。はい、というわけでございまして、今からですね、ミートボール岡部さんがおすすめしていただいている惣菜屋さんなんですけれどもね、平井さんというですね、お弁当屋さんに今向かっている最中でして、なんともリーズナブルで美味しいと、評判らしいので、早速行ってみたいと思います。というわけでございまして、ちょっと平井さんが自分が思ったよりもちょっとなかなか場所が見つけられなくてですね、今先ほど国定ラーメンを食べて、ちょっとまたリベンジしようかなと思います。あとね、気になってるカレー屋さんとかも落としてたんで、ちょっとまたね、いろいろとうなぎの自販機もそうですけど、ちょっと見渡せたらなというふうに思ってます。さあ、というわけで さあ、というわけで さあ、というわけでございまして、ちょっとバッテリーの問題でしてね、そのラーメン、いや違うか、平井さんの弁当を食べ終わってから、全然更新がなかったんですけども、ちょっと今ですね、リハを、やっている段階でして、これから熊本ライブの本番を迎えるのです。はい、ぜひともよろしく。さあ、出演者の堀川ラム君も出ております、このライブ。はい、もうね、遠征ツアーズというので、名古屋だったり、今年も名古屋10月にちょっとやろうかなと思ってますけど、はい、あとはですね、佐賀とか 各地方を踏み倒してみたいな、性格の悪い2組でございます。今ここがキャパ300人の会場でございます。こうやってね、リハが行われておりますので、はい、チームなんかオードブルみたいな。ああ、そう。いやいや、なんで取ろうとしてる。いらないでしょ。個人用に、個人用に。あとね、勉強のために。何の勉強ですか。トークの勉強です。ああ、よかったのか、先生。お名前何でしたっけ。ああ、やすしですか。あ、やすし。カニクリーム。カニム。絶対見直さん、これ。カタカナカニクリームコロッケ。カタカナ。カタカナですね。カタカナカニ。カタカナカニクリームコロッケ。ありました。週刊誌の動画やったすぐ消あれ、すぐ消す。こっちも双子がいますよ。見てるだけでしょ。双子じゃない。はい、エントランさんですよね。三人です。この人だけです。ああ、何の動画なんですか、これは。あれですよ、だから私が一応やってます、冠番組の。
冠番組の薄倉屋公式 YouTube チャンネルのあれですよ。出れるんですか？出れるんですか？あ、そうですそうです。いいんですか？はい。多分もうこれも視聴者回数がもう読めましたもん、もうすぐ。何回？ちなみに何回？2回ですね。だから消せ、もう。もう消していいですよ。あ、そうですか。ニコニコの無駄無駄。いや、こういうところでね。どういう2人やねん。ちょっと動画のね、やっぱ素材を取っとかないと。いやいや。やっぱネタがね。何の素材にもならないです。ネタが切れてしまうんで。ちょっと初見のね、ことは。ネタが切れた結果でしょ、これ。尺調整のために使われてるわこれ。これをサムネイルにしようと思います。この二人をサムネイル。サムネ大事だからね。多分東京ではこういうコンビがいるんだろう。パーカーズみたいな感じで、ね、はい。オレンジパーカーズ。オレンジパーカーズ。はい、熊本面白くねえだろうなって思いますよ。そんなことはないですよ。はい。面白そうな人たちを。いやいや、もう面白い人は全部撮ったので。あとやっぱりリハやってるんでね、盗撮になっちゃうんでこれは。面白そうな人たちは今やってて、ああそうここに残ってどういう目で見とる？二人で番組やげた。どういう目で見とる？いや近い近いよ。減る減る視聴者が。減りはしないですよ。いやもうバットは押されます。じゃあ消したかいいこういうの、はい、無駄ですじゃあ。あ、そうですか、はい、ありがとうございます。いやいや、ありがとうございます。すいません、本番よろしくお願いします。お願いします。お願いします。すいません、じゃあ軽くこれで一人一本どうぞ。はい、ちょっと雄大君ピンポイントは申し訳ないけど重圧がいや、あの別に動画なんで、あの、はい、これは何ですか、ネタの今準備してるんですか？はい、だからあんま映さないでもらってですか。いやでもこれではネタはね、これも小道具ですか？あ、そうですね、あのこれすごくないですか、この効果。すごいですね、はい、ありがたいです ね、 もうね、頑張ります。今ですね、会場10分前になりました。結構お客さんがたくさん、来ておりまして、さああと1時間後で我々の出番ですので、ちょっとね練習したいとかいろいろ準備に取り掛かろうかなと思っております。さつない長崎か。オークションみたいな。いや、あの拍手が起こっちゃってるね。長崎も今たくさんいいライブが、イベントがやってるはずなんですけども、熊本にわざわざ来てもらったという。わかる、皆さん、彼は無事熊本終わりまして、これからちょっと博多の方にホテルがありますので、ホテルを取って明日飛行機に乗って帰ろうと思います。